ボクシング史上最悪の蛮行が世界を震撼させています。メキシコのティフアナで行われたスーパーライト級の試合で、アンヘル・フィエロ選手が相手の股間に蹴りを入れるという前代未聞の行為を行いました。その映像がこちら。この試合が起きたのは試合3回戦。レフェリーが両選手の間に入って制止しようとしたにもかかわらず、フィエロ選手は怒りに任せて相手に突進。左フックで相手をロープ際に追い込んだ後、右足で股間付近を蹴り上げたのです。この蛮行により、相手のコルデロ選手は膝をついて悶絶しました。当然ながらフィエロ選手は即座に失格となり、コルデロ選手の勝利が宣告されました。世界中のボクシングファンからは激しい非難の声が上がっています。ボクシングから追放しろ、一体なんだこれはといった驚きと失望のコメントが続出しました。スポーツマンシップを著しく損なう行為として、厳しい処分が求められています。